源氏自身が遺骸を車へ乗せることは無理らしかったから、御座に巻いてこれみつが車へ乗せた。小柄な人の死骸からはお勘は受けないで、極めて美しいものに思われた。残酷に思われるような扱い方を遠慮して、確かにもまかなんだから、御座の横から髪が少しこぼれていた。それを見た源氏は目がくらむような悲しみを覚えて、煙になる最後までも自分がついていたいという気になったのであるが、あなた様は早速二条の院へお帰りなさいませ。世間の者が起き出しませんうちに、とこれみつは言って、意外にはウコンを添えて乗せた。自身の馬を源氏に提供して、自身は徒歩で袴のくくりをあげたりして出かけたのであった。ずいぶん迷惑な役のようにも思われたが、悲しんでいる源氏を見ては、自分のことなどはどうでもよいという気にこれみつはなったのである。源氏は無我夢中で二条の院へ着いた。女房たちが、どちらからのお帰りなんでしょう、ご気分がお悪いようですよ、などと言っているのを知っていたが、そのまま寝室へ入って、そして胸を押さえて考えてみると、自身が今経験していることは非常な悲しいことであるということが分かった。なぜ自分はあの車に乗っていかなかったのだろう。もし蘇生することがあったら、あの人はどう思うだろう。見捨てていってしまったと恨めしく思わないだろうか。こんなことを思うと胸がせき上がってくるようで、頭も痛く、体には発熱も感じられて苦しい。こうして自分も死んでしまうのであろうと思われるのである。8時ごろになっても源氏が起きぬので、女房たちは心配をしだして、朝の食事を寝室の主人に勧めてみたが無駄だった。源氏は苦しくて、そして命の危険が迫ってくるような心細さを覚えていると、宮中のお使いが来た。帝は昨日もお召しになった源氏をご覧になれなかったことでご心配を遊ばされているのであった。左大臣家の子息たちも訪問してきたが、そのうちの当の中将にだけ、お立ちになったままでちょっとこちらへと言わせて、源氏は招いた友と御簾を隔てて対した。私の目の殿、この五月ごろから大病してましたものが尼になったりなどしたものですから、その効き目でか一時よくなっていましたが、またこのごろ悪くなりまして、生前にもう一度だけ訪問をしてくれなどと言ってきているので、小さい時から世話になったものに最後に恨めしく思わせるのは残酷だと思って訪問したところが、その家の召使いの男が
前から病気をしていて、私のいるうちに亡くなったのです。恐縮して、私に隠して、夜になってから、そっと遺骸を外へ運び出したということを、私は気がついたのです。御所では、神事に関した御用の多い時期ですから、そうした汚れに触れたものは、ご遠慮すべきであると思って、謹慎をしているのです。それに、今朝方から、なんだか風にかかったのですか、頭痛がして苦しいものですから、こんな風で失礼いたします。などと源氏は言うのであった。中将は、では、そのように奏上しておきましょう。昨夜も音楽のありましたときに、ご自身でお指図をなさいまして、あちこちとあなたをお探せになったのですが、おいでにならなかったので、ご機嫌がよろしくありませんでした。と言って、帰ろうとしたが、また帰ってきて、ねえ、どんな汚れにお会いになったのですか？さっきから伺ったのは、どうも本当とは思われない。と、当の中将から言われた源氏は、はっとした。今お話ししたように細かにではなく、ただ思いがけぬ汚れに会いましたと申し上げてください。こんなので今日は失礼します。そ知らぬ顔には言っていても、心にはまた愛人の死が浮かんできて、源氏は気分も非常に悪くなった。誰の顔も見るのがもの多かった。お使いのクロードの弁を呼んで、またこまごまと当の中将に語ったような雪ぶれの事情を帝へ取り継いでもらった。左大臣家の方へも、そんなことで行かれぬという手紙が言ったのである。日が暮れてからこれ光が来た。雪ぶれの件を発表したので、二条の院への訪問者は皆庭から取り次ぎを持って用事を申し入れて帰っていくので、面倒な人は誰も源氏の居間にいなかった。これ光を見て源氏は、どうだった、ダメだったかと言うと、同時に袖を顔に当てて泣いた。これ光も泣く泣く言う。もう確かにお隠れになったのでございます。いつまでお起きしてもよくないことでございますから。それにちょうど明日は葬式に良い日でしたから、式のことなどを私の尊敬する老僧がありまして、それとよく相談をして頼んでまいりました。一緒に行った女は、それがまたあまりに悲しがりまして、生きていられないというふうなので、
今朝は谷へ飛び込むのではないかと心配されました。五条の家へ使いを出すというのですが、よく落ち着いてからにしなければいけないと申して、とにかく止めてまいりました。これ光の報告を聞いているうちに、源氏は前よりも一層悲しくなった。私も病気になったようで、死ぬのじゃないかと思う、と言った。そんなふうにまでお悲しみになるのでございますか？よろしくございません。皆、運命でございます。どうにかして、秘密のうちに処置をしたいと思いまして、私も自身でどんなこともしているのでございますよ。そうだ、運命に違いない。私もそう思うが、軽率な恋愛あさりから、人を死なせてしまったという責任を感じるのだ。君の妹の少々の妙部などにも言うなよ。天君なんかは、またいつもああいった風のことを、よくない、よくないと小言に言う方だから、聞かれては恥ずかしくてならない。山の坊さんたちにも、まるで話を変えてしてございます、と、これ光が言うので、源氏は安心したようである。主従がひそひそ話をしているのを見た女房などは、どうも不思議ですね。雪ぶれだとお言いになって、三代もなさらないし、また何か悲しいことがあるように、あんなふうにして話していらっしゃる。腑に落ちぬらしく言っていた。葬儀はあまり簡単な見苦しいものにしない方がよい、と源氏がこれ光に言った。そうでもございません。これは大層にいたしてよいことではございません、と否定してから、これ光が立っていこうとするのを見ると、急にまた源氏は悲しくなった。よくないことだと。お前は思うだろうが、私はもう一度、遺骸を見たいのだ。それをしないでは、いつまでも憂鬱が続くように思われるから、馬ででも行こうと思うが、主人の望みを、とんでもない軽率なことであると思いながらも、これ光は、止めることができなかった。そんなにおぼしめすのなら仕方がございません。では、早くいらっしゃいまして、夜の更けぬうちにお帰りなさいませ。と、これ光は言った。五条通いの変装のために作らせた狩り衣に着替えなどして、源氏は出かけたのである。病苦が朝よりも加わったこともわかっていて、源氏は軽はずみにそうしたところへ出かけて、そこでまたどんな危険が命を脅かすかもしれない。やめた方がいいのではないかとも思ったが、やはり、死んだ夕顔に惹かれる心が強くて、この世での顔を
意外で見ておかなければ、今後の世界でそれは見られないのであるという思いが、心細さを抑えて、例のこれみつと随心を従えて出た。非常に道の墓が行かぬ気がした。17日の月が出てきて、鴨川の河原を通る頃、前句の者の持つ松明の淡い明かりに、鳥辺野の方が見えるというこんな不気味な景色にも、源氏の恐怖心はもう麻痺してしまっていた。ただ悲しみに胸がかき乱された風で目的地に着いた。すごい気のするところである。そんなところに住まいの板屋があって、横に御堂が続いているのである。仏前の灯明の影がほのかに戸から透いて見えた。部屋の中には一人の女の泣き声がして、その室の外と思われるところでは、僧の2、3人が話しながら声を多く立てぬ念仏をしていた。近くにある東山の寺々の夜の勤行も終わった頃で静かだった。清水の方角にだけ火がたくさんに見えて、多くの参詣人の気配も聞かれるのである。主人の天の息子の僧が尊い声で経を読むのが聞こえてきたときに、源氏は体中の涙がことごとく流れて出る気もした。中へ入ってみると、火をあちら向きに置いて、意外との間に立てた屏風のこちらに、右近は横になっていた。どんなにわびしい気のすることだろうと、源氏は同情してみた。意外はまだ恐ろしいという気のしないものであった。美しい顔をしていて、まだ生きていた時の可憐さと少しも変わっていなかった。私にもう一度、せめて声だけでも聞かせてください。どんな前生の縁だったか、わずかな間の関係であったが、私はあなたに傾倒した。それだのに、私をこの世に捨てておいて、こんな悲しい目をあなたは見せる。もう泣き声も惜しまず、はばからぬ源氏であった。僧たちも、誰とはわからぬながら、死者に立ちがたい愛着を持つらしい男の出現を見て、皆涙をこぼした。源氏は右近に、あなたは二条の院に来なければならないと言ったのであるが、長い間、それは小さい時から片時もお離れしませんでお世話になりましたご主人ににわかにお別れいたしまして、私は生きて帰ろうと思うところがございません。奥様がどうおなりになったかということを、どう他の人に話ができましょう。奥様をお亡くししましたほかに、私はまた皆にどう言われるかということも悲しゅうございます。こう言って、右近は泣きやまない。私も
奥様の煙と一緒にあの世に参りとうございます。もっともだが、しかし人生とはこんなものだ。別れというものに悲しくないものはないのだ。どんなことがあっても寿命のある間には死ねないのだよ。気を静めて私を信頼してくれという源氏が、また、しかしそういう私もこの悲しみでどうなってしまうかわからないというのであるから、心細い。明け方に近い頃だと思われます。早くお帰りにならなければいけません。これ光がこう促すので、源氏は頼みばかりがされて、胸も悲しみに塞がらせたまま帰途に着いた。梅雨の多い道に暑い朝霧が立っていて、このままこの世でない国へ行くような寂しさが味わわれた。暴飲の寝屋にいたままの風で夕顔が寝ていたこと、その夜上がりにかけて寝た源氏自身の紅の一重にまだ巻かれていたことなどを思って、全体あの人と自分はどんな前生の因縁があったのであろうと、こんなことをみちみち源氏は思った。馬をはかばかしく御していける風でもなかったから、これ光が横に沿っていった。鴨川の包みに来て、とうとう源氏は落馬したのである。失神した風で、家の中でもない、こんなところで自分は死ぬ運命なんだろう。二条の院までは到底行けない気がすると言った。これ光の頭も混乱状態にならざるを得ない。自分がしかとした人間だったら、あんなことを源氏がお言いになっても軽率にこんな案内はしなかったはずだと思うと悲しかった。川の水で手を洗って、清水の観音を拝みながらも、どんな処置を取るべきだろうと反問した。源氏も強いて自身を励まして、心の中で御仏を念じ、そしてこれ光たちの助けを借りて二条院へ行き着いた。舞を続いて不規則な時間の出入りを女房たちが、見苦しいことですね、近頃は平勢よりもよくお忍びをなさる中でも、昨日は大変お加減が悪い風だったでしょう。そんなで終わりになってまたお出かけになったりなさるのですから、困ったことですね。こんな風に短足をしていた。源氏自身が予言をした通りに、それきり床について患ったのである。重い容体が2、3日続いた後は、また甚だしい衰弱が見えた。
源氏の病気をきこしめした帝も非常にご心痛遊ばされて、あちらでもこちらでも間断なく祈祷が行われた。特別な神の祭り、祓い、手法などである。何にも優れた源氏のような人は、あるいは短命で終わるのではないかと言って、天下の人がこの病気に関心を持つようにさえなった。病床にいながら源氏は、右近を二条の院へ伴わせて、部屋なども近いところへ与えて、手元で使う女房の一人にした。これみつは、源氏の病の重いことに、転倒するほどの心配をしながら、じっとその気持ちを抑えて、なじみのない女房たちの中に入った右近の頼りなさそうなのに同情して、よく世話をしてやった。源氏の病の少し楽に感じられる時などには、右近を呼び出して今のようなどをさせていたから、右近はそのうち二条の院の生活に慣れてきた。濃い色の喪服を着た右近は、要望などはよくもないが、見苦しくも思われぬ若い女房の一人と見られた。運命があの人に授けた短い夫婦の縁から、その片割れの私ももう長くは生きていないだろう。長い間頼りにしてきた主人に別れたお前がさぞ心細いだろうと思うと、せめて私に命があれば、あの人の代わりに世話をしたいと思ったこともあったが、私もあの人の後を追うらしいので、お前には気の毒だね、と他の者へは聞かせぬ声で言って、弱々しく泣く源氏を見る右近は、女主人に別れた悲しみは別として、源氏にもしまたそんなことがあれば悲しいことだろうと思って、二条の院の男女は誰も静かな心を失って、主人の病を悲しんでいるのである。御所の使いは、雨の足よりも茂く参入した。帝のご心痛が非常なものであることを聞く源氏は、もったいなくて、そのことによって病から脱しようと自ら励むようになった。